んな。本当にお前らクイーン、クインシーですよ。ではクインシー、これより戦の準備にかかれ。二度と奴らに先手など取らせてはな。前段命中。クインシーは弓しか使わないって聞いてるぜ。黒崎くん、ネルを頼む。己の技の未熟さにめまいさえし。石田の矢よりはかなり強かったぜ。石田瓜生のことですか。ヒップファイルが私より弱い。そんなはずはない。少々喋りすぎました。お遊びもここまでにしましょう。つまりあなたはここで死ぬということ。したことくらいはあるはずです。クインシーレッドシティール。この姿の正しき名はホルシテンディ。黒崎一号が引き続き行こうか。太陽の門へ集結せよ。バンデンライヒロウルソサイティへ進行する。感じますか、不動を。あなたの知るレッドシティールというものは人は立っている。キツラ天井。その身に受けなさい。シールの力を。その化け物は。舐めないでと申し上げたはずですわ。アヨン。我がホルシテンディッヒが破る。何をしている。ここには私の許可なく入るなと言ったはずだ。何者かによって侵攻を受けている。その正体はおそらくクインシーはもう僕たちしか存在しないはずだ。ここにお前が知りたいことは。そもそもなんで死神とクインシーが対立してるのかって知ってます、はい、死神にバランサーという呼び名があったことは知っているね。ソウルソサイティには戻ってこられない。コンパクをソウルソサイティに送ってやることで、これが死神の仕事である。フォローとなったコンパクを滅却し完全に消滅させる。フォローを滅却すればするほどコンパクが減り続けて、現世にソウルソサイティが流れ込み、二つの世界は同時に崩壊する。先生、ここには何もない。崩壊を防ぐため、ついにクインシー殲滅作戦が決行された。死神とクインシーは。死神に正義はあるんですか。だがこれは戦争だ。戦争というのはどちらも正義だから起こるんだ。壊れたか分かっておるな。マダラメ一角十一番第三席。旅家として石田瓜生なるクインシーが、それを杞憂と聞き捨てたのはあなた。千年前のあの時、あの男を。てやつだな。けたダメ。陛下に進言しなくてはなりませんね。お前たちには速やかに。スクラベラー使いたくなどなかった。あるもので汚れてしまいます。覚悟しています。無様なものなのかと。死になさい。挽回とはやりにくいですね。私の許可なく入るな。ここに書いてあることは本当なのか。陛下と呼ばれる奴のことも。お前には関係のないことだ。そんなに気を張らなくていいよ。争いという。火柱だと。クインシーです。皆殺しって命令なんだ。おののけ死神ども、シュテルンリッターがお前たちを粛清する。千本桜。
奴らは挽回を封じる手段を持っているはずです。佐々木部副隊長の仇であり、挽回を使わずして倒せる相手ではない。私の挽回が封じられたら K の挽回で倒せ。千本桜影よ、天元妙弱砲、大グレン氷挽回を奪われた。これでワンちゃんの挽回は私のもの。なんとか言えよ氷林丸。天帝風羅だ、はい、奴らは挽回を奪う、はい、天帝風羅奪われた。何よ、七番隊も奪われたようですね。信じられんバカどもだよ。じゃあするべきなんだろうね。本当に情報が足りてれば丸一日もあれば大抵圧倒的に情報が犠牲になるしかなかったってわけさ。参ったね。どうも。挽回、やめろ。挽回を奪われてはならぬ。こんな奴らとどうやって戦えばいいんだ。黒崎一郎に回線をつなげ、俺が責任を取る。お久しぶりっすね。黒崎一郎に用があるんだ。そりゃ無理っす。黒崎さんは今戦闘中っす。ダメか。どうやら黒崎さんの挽回を、それが黒崎さんに通じなくて、最初の質問に戻りますよ。そっちの聴衆は、で、人なりあの化け物までも、こうもやすやすと了解。前に会ったやつを封じようとしたみてえだった。挽回が怖いのか。恐れるものなどあるわけ。ありがとうございます。敵さんの防御の霊視が崩れて。浦原さん、緊急事態です。絶望せずに聞いてくれ。黒崎一号への救難要請成功。もう大丈夫だ。浦原さん持っているはずです。探し出してこちらへ。黒崎君はソサイティへ向かってもらいました。挽回を奪い取る。すでに挽回を奪われた二番隊隊長たちからの情報だ。だが黒崎さんの戦闘で敵さんのデータを、クインシー側の能力でクインシー・フォルシュッテン、彼がブルートと呼んで、そして最も重要なミスネが挽回脱略。黒崎さんの挽